よかった。この人と結婚したいから早く離婚してほしかったのよ。完全にモラハラ案件。実際自分に降りかかってくるとは思ってなかった。俺の名前はユーリ。結婚4年目、妻のアヤと2歳の娘レイの3人で暮らしている。傍から見れば仲睦まじいいい夫婦のように見えるらしいが、実際は違う。結婚したら人が変わったとか、こんな人だったのって驚いたって話よく聞くけど、アヤはそのタイプだった。可愛くて俺のタイプど真ん中のルックス、そして明るい性格に惚れて結婚したんだけど、ここまで表変するのかってくらいだった。まあずっと一緒にいるから嫌なところが見えてしまうのもわけないし、隣の芝生はとか言うけど、とにかくやばかった。アヤは年の離れた3人兄弟の末っ子だったから、両親からの愛をほぼ独り占めしてたようだ。まず料理はできない。あと毒舌。そんなこと言ったら俺がモラハラ夫のように思われるけど、まあ聞いてほしい。付き合う前から料理は得意ではないって聞いていたけど、控えめに言ってるんだなとしか思ってなかった。得意じゃなくても年月が解決するもんだろうなって。ほら、今はスマホで検索すればレシピなんてたくさん出てくるから、俺も一緒に頑張ろうって考えてたんだ。俺は特別舌が肥えてるわけでもないし、料理ができる男子でもなかったから、この件はアヤのやる気で何とかなると思ってた。そう、やる気さえあれば。結婚当初のレベルで言うと、野菜を洗剤で洗ったり、レンジに生卵を入れて爆発とか、メインディッシュの魚、肉は超レアか丸焦げね。ああ、本当にいるんだって思った。でもよく言えば伸びしろがあるし、頑張ってほしいから応援はしていたんだけど、そこで料理をするのを諦めたっぽい。ある日のこと、今日何もできなかったからカップラーメンよろしく。あや、酒臭いけど飲んでたの？何？酒飲んじゃいけないっていうの？いや、そうじゃないけどさ、専業主婦なんだからせめてご飯は用意してほしいのよ。付き合う前から料理は得意じゃないって言ってたじゃん。それは知ってる。あやの料理に文句言ったことはないよね。そういえば最近レンチンばっかりでコンロ使ってなくない？何が言いたいの？レンチンのどこが悪いわけ？最近のインスタント舐めないで。私が作るより何倍も美味しいんだから。いやさ、ほら、栄養面とか考えたら、あとは料理した方が節約にもなるでしょ。いや、節約するなら他でするわ。っていうか、節約とか言うならもっと稼いできてよ。耳っちい男。あと、俺も料理するからって言ってたの覚えてる？中途半端に手伝わないで毎日やってよね。待て待て、早く帰った人が休みの日にやってるだろ。俺も仕事してるからさ、毎日は無理だわ。もっとうまいもの出せとか、おかず増やせとか言ってるわけじゃなくってさ。へえ、じゃあ私も仕事すれば文句ないってわけ？私が専業主婦っていうのが気に食わないのよね。いや、そういう意味じゃない。いや、そういう風に聞こえる。スーパーのお惣菜が並べばまだいい方で、こんな感じで何もない日もポチポチ。当然俺の中で不満は積もったけど、ああ言えばこういう状態だったから俺も強くは出られなかった。そんな会話の後、アヤはパートの面接を受けて働くようになった。それからというもの、狙ったように遅く帰ってくるようになった。確信犯だろうな。夕飯の支度が終わった頃に帰ってくる。さらに毒舌が止まらなくなって、毎日夕飯の時は仕事の愚痴を聞かされるようになった。もうひどいのよ。 M さんっていうおつぼねがさ、私がやることに対していちいちうるさくてパワハラよね。おつぼね触ってどこにでもいるもんだよな。そうなのよ。社長に媚び売ってるみたいで何も言えないらしい。そうそう、社長といえば会うたびにどうだとか頑張れとか言いながら背中触るの。セクハラよね。もう嫌になっちゃう。早くやめたい。そんなに嫌なら別にやめてもいいんじゃない？
あなたが働けって言ったんでしょ。何言ってるの。こんな日々が続いていた。もしかしたら子供ができたら何か変わるかなと思って夜の営みは頑張った。そしたら結婚2年目で子供ができた。あやは早速仕事を辞めた。座りも大したことがないようだったから少しは続けるかなと思っていたが、早速辞めた。妊婦生活中は眠気を訴えて引き続き料理はしなかったけれど、その他の家のことは頑張ってやってくれていた。そして子供が生まれてからは俺が早く帰って育児に参加。ますます料理はしなくなったけれど、その他よくやってるなって思えたから、あやに代わってお風呂からの寝かしつけは俺がやるようになった。やはり俺が思い描いていたように子供ができたらいい家庭になっていった。そんな生活を続けて2年、何やら雲行きが怪しくなってきた。というか幸せな生活を送っていたと思ったのは俺だけだったようだ。久しぶりに仕事が早く終わったから、俺が娘を保育園に迎えに行くことになった時のこと。こんにちは。どうもお世話になっています。レイいますか？あは、レイちゃんのパパ、お久しぶりです。今日はおばあちゃんじゃないんですね。いつも元気いっぱいですよ。あれ？いつもおばあちゃんが迎えに来てるんですね。そうですよ。いつも送りはママで、お迎えはおばあちゃんです。ああ、そうなんですね。今日もありがとうございました。おばあちゃんに迎えを頼んでるのか。そんな話一度も聞いたことなかったな。なんとなくそこからあやのことが信じられなくなっていった。俺は意を決してあやに聞いてみることにした。今日さ、先生から聞いたんだけど、いつもお母さんがお迎え行ってるの？いや、たまにだよ。そう？先生がさ、いつも送りはママでお迎えはおばあちゃんだって言ってたけど、あれじゃない？他のこと間違えてるんじゃない？そうなのか。何？お母さんが迎えに行っちゃいけないっていうの？孫の顔を見せてあげようと思ってるんだけど。いや、そういう意味じゃなくってさ、ただ俺知らなかったからびっくりしたんだよ。今日誰がお迎えに行ったなんていちいちそんなこと言わなきゃならないわけ？そうじゃないけど、なんかごめん。なんとなく覚えた違和感があったが、それからいつも通りの日常が過ぎていった。しかしその1週間後に俺は青ざめることになる。俺の友人コウから飲みの誘いが入った。久しぶりに会うのも楽しみだったけど、何より話があるんだというコウの話にウキウキしながら居酒屋へ。よう、久しぶりだな。おう、元気してたか？俺はな。お前は？子供が生まれてさ、3人になって仲良くやってるよ。それよりもお前、話があるってなんだよ。もしかしてお前も結婚？ああ、いや。なんだよ、早く行っちまえよ。そうか。直球で行くぞ。おう、なんだ？お前の嫁、浮気してねえか？嘘だろ？なんで？俺、見ちゃったんだ。お前の嫁が若い男とホテルに入るの。それ、いつ？てか、何時頃の話？ああ、そうだ。写真撮ったんだ。ちょっと待って。17時過ぎだ。16時には子供を保育園に迎えに行ってるから見間違いじゃないか？でもその写真見せて。かなり小さく写っていたので顔ははっきりとわからなかったが、バッグや服は綾野だった。マジか。俺何度も見てんのよ。定時で退社するんだけど、見るときはいつも同じ時間に同じ男と同じホテルに入っていく。でも幼稚園のお迎え、思い当たるところあるのか？俺にできることはある？証拠がたくさんあれば離婚するときにも有利だろ？そうか。大丈夫。自分で何とかするわ。オーケー、頑張れよ。まずは証拠を集めろ。現場に乗り込むのはその後だぞ。ありがとう。コウからの突然すぎる報告。言葉を失った。
帰り道なんだか泣けてきて、気づいたら嗚咽していた。それからというもの、俺はすごく悩んで迷った。どうしたらいいのか。このまま黙っていれば幸せに見える時間は過ごせる。一時の過ちであってほしいと願う俺もいる。でも話し合わなければならないのではないかと考える自分もいる。話し合って謝ってくれたら俺はどうするんだろう。離婚になったらレイはどうなる。そうだ、レイはやっぱり一番考えなければならないのは一人娘のレイのことだった。女の子だから父子家庭で育つよりも母親と一緒の方が幸せなのか。今は保育園だけど、これからどんどん成長して友達や彼氏ができて結婚。そんな未来に寄り添うのは俺なのか母親なのか。レイの面倒もしっかり見てきたと思っている俺、やっぱり離れたくない。どんな娘に成長していくのかずっとそばで見ていたい。そうだ、不倫した綾には渡せない。俺はかなり悩んだ挙句、じっとしていても解決しないと考え、行動に移すことにした。まず弁護士相談に行き、水面下で準備を整え、自分は有給を利用して保育園のお迎えが誰なのか、その時間綾はどこに行っているのか探ることにした。結論が出るのは早かった。お迎えはお母さん。ほぼ毎日ではなく毎日。俺が帰る直前に綾は義実家に行ってレイをピックアップしていた。毎日だ。意を決して俺はコウが見たというホテルの前で張り込みをした。するとやはり綾は17時頃若い男とホテルに入っていったんだ。これで俺は決意した。水面下での準備も整った1ヶ月後、ついに現場へ突撃した。綾と真男がホテルから出てきたところを捕まえた。綾、嘘、どうして？どういうことだ？誰？旦那だよ。お前こそ誰だ？うわー、あれよ、ちょっと相談に乗ってもらってただけ。そこで？俺知ってんだわ。この男と何度もホテルに行ってることとか。離婚してたの？バレてんだ。じゃあしゃあないね。てか噂通りのヤバい男。こそこそやめてよ。相変わらずネチネチ男。知ってたなら直接言えばいいのに。まず謝るのが先じゃねえのか。はあ？証拠が揃ったから離婚するって言うんでしょ？反省する気はないのね。わかった。そう、もちろん離婚は考えてる。よかった。この人と結婚したいから早く離婚してほしかったのよ。この人が私の運命の人だったの。ごめんね。あっそ。慰謝料請求するからな。了解。この人ね、外資系のコンサル会社に勤めてるから、そんなの一括で払ってくれるわ。ああ、それくらい一括でパパッと支払ってやるわ。お金に余裕があるって素晴らしいわ。あと親権はどうぞ。レイはいらないってことか？そう、愛情なんてこれっぽっちも湧かない。有利との子だから。私は子供が欲しかったわけでもないしね。笑える。それ本気か？妊娠したら誰にも文句言われず仕事も辞められるし、家事もしなくていいと思って。そうだよ、そういう人だから私。もういい。お前の身の回りのもの実家に送っておく。それと離婚届も一緒に送るからサインして。はーい、じゃあさよなら。あ、レイは今実家にいるから迎えに行って。あと私の両親にはこのこと言わないでおいて。私から説明するわ。あとこれもよく読んでサインよろしくな。俺はその場で離婚協議書を手渡した。あっけない最後だったなと思いながら、俺はその足でレイを迎えに行った。そのまま離婚に向けて進めていった。夜になってホテルの前での綾の発言を反芻した。レイに愛情がないと言った綾。その場ではショックだったけど、時間が経つと怒りに変わっていった。親権は俺でいいんだ。愛情がない綾にレイを渡さなくてよかった。心からそう思った。レイが寝た後、俺はすぐに綾の荷物をまとめて
離婚届と一緒に義実家に送る準備をした。数日後、綾から電話が来た。さっき離婚届出してきたから、あと私の荷物着払いで送ったの？最後まで耳っちい男。両親も怒ってたから、レイは私たちの子だからって養育費も貸してくれてさ、すぐに一括で払うわ。ああ、そうですか。それでユーリはその家にまだいるわけ？お前に関係ないだろ。いや、近くに住んでたら二度と顔見せないでねって言いたかっただけ。私今最高に幸せなの。あ、そう。レイを育てるのにいろいろと助けてほしいことがあるから、両親の家近くに引っ越すから。両親の家は遠い田舎だったわね。よかった。これで本当に最後ね。二度と来ないでね。こちらこそ俺の方からも二度と会わないことを願ってる。負け惜しみ。バイバイ。ああ、これでよかった。本当によかったんだ。俺はきれいさっぱり綾を忘れて父子家庭生活を始めた。住んでいたマンションを売り、両親のサポートを受けるため近くに引っ越した。最初はいろいろと戸惑うことばかりだと心していたが、綾と生活していた時から俺は育児にかなり介入していたから、離婚前と変わらなかった。綾の毒舌に振り回されなくなって、かえってストレスが減ったようだった。こうして離婚は無事成立して、後日慰謝料と養育費は一括で振り込まれた。これで終わったと思っていたところ、平和に過ごす有利にまた怪しい影が。いつも通り仕事帰りにレイを迎えに行って帰宅。平日はほぼ一日部屋を留守にしているので、インターフォンのチェックは欠かさない日課となっていた。その日も来訪者をチェックしていたのだが、途中で俺の手が震えた。あや？風貌が違ったが、それはあやだった。なぜだ？新居は誰にも教えていない。俺はゾッとした。チャイムを押すあやの姿は一度だけではなかった。ボサボサの髪にすっぴんのあや。まさにホラーだった。そしてついに俺はあやと対峙することに。ピンポーン。チャイムが鳴った。レイを寝かしつける直前だったから出るつもりはなく、モニターに映る人をチェックしに行った。来た。あやだ。一瞬出るか迷ったが、俺は人違いということで声を変えてインターフォン越しに出た。はい？やっと出た。よかった。会いたかったの。開けて。どちら様でしょうか？やだ、冗談言わないでよ。私よ、私。何の用だ？何の用って決まってるでしょ。有利に会いに来たの。二度と会いたくないんじゃなかったのか？もうそんな意地悪言って私とやり直そう。正気か？そうよ。ね。今忙しいからまたにしてくれ。まあまあ入れてよ。無理だな。実家に帰りな。実家入れてくれないの？じゃあな。強制終了させた俺。その後レイを寝かしつけてリビングのソファーに腰掛けた。どこで住所が知れたかな。実は引っ越したけど地域は同じ。保育園も同じなんだ。転職したわけでもないから職場も同じ。だから探そうとすれば探せるところにいるわけ。まあ来ても俺の気持ちは変わらない自信があるからどうってことないが、そんなことを考えながらその日は眠りについた。そして次の日、朝出勤するときにポストに手紙が挟まっていたのを見つけた。会社に行く間に開封してみたけど一瞬で読むのをやめたよね。やっぱりユーリが私にとって一番の人だった。いなくなって気づくなんて遅いかな。でもユーリと一緒にいる時が一番心地よくて輝いてた。ユーリの天使になります。寒気がした。これがいわゆるジュリ目ならぬジュリ手紙。俺がもらうなんて思ってもいなかった。最後まで読む気にならず破り捨てた。まあこうなることはある程度予想がついていたけれど、それからあやはさらに俺に接触しようと寄稿を繰り返すことになる。母から電話をもらった。この日は仕事の関係でお迎えは母にお願いをしていた。
レイの体調が悪くなったかなと思いながら電話に出ると、焦りを隠せない声で母が、レイのお迎え行ったらあの子が迎えに来たって。ここに来たか。信じられなかったが、綾は今度レイと接触を図ったようだ。どうするつもりか考えたが、結論は一つ。綾は俺に会いに来たんだ。離婚して半年、今さら子供への愛情が湧くわけもなく、目的はただ一つ、俺だ。と言っても誘拐されたわけでもなく、未遂で終わったけど、綾が俺のことネチネチしてるって言ってたけど、そう、俺はかなり広範囲にわたって蜘蛛の巣を広げる男。考えられるものは全て未然防止を打ってあるんだ。だから保育園にもあらかじめ綾が来た時の対処を打ち合わせしていた。レイは母がきちんとピックアップしたんだ。こうしてインターフォン越しに話をしてから綾の怒涛の帰港ラッシュが始まっていた。次の日は会社に突撃。ここでは未然防止策の穴をくぐってきた。というか、さすがにここまで来るとは思っていなかったから穴だらけだったんだ。俺の勤める会社は従業員が100人くらい。関係者にはある程度話をしていたのだけれど、俺のことをあまり知らない人が綾を中に入れてしまったんだ。綾も偽名を使って入ってきたから、俺はまんまと会うことになった。来ちゃった。半年ぶりの綾。風貌がかなり変わっていた。見た目俺のドタイプだったのに、こんなにも変わるのかというくらい、髪の毛はぼさっとして、洋服は何日も同じのを着てるのかな。ヨレヨレ、すっぴんメガネ。ここまで来るとはな。もはやストーカーだな。やめてよ、そんな言い方。一度は愛した女でしょ。ねえ、やり直そうね。私たちまたうまくやれるよ。聞いている俺にぐいぐい来る綾。やり直せない。本当に。保育園にも来たらしいけど、次やったら警察に通報するからな。やめて。子供に会いたいっていう親の気持ちは隠せないでしょ。子供に会いたい？笑わせるなよ。愛情なんてないって言ったやつが。二度と会いに来るな。そうでもしないと会ってくれないでしょ。両親も会いたがってるの。だからやり直そう。やっぱり結局レイは出しに使われたんだろう。ふざけるな。ごめんなさい。もうしないから再婚してください。この通りです。笑わせるな。真男と結婚するんだろ。そっちとよろしくやれば。もう別れたの。やっぱり私には有利しかいないの。逮捕されたんだろ。なんで？ネチネチしてるもんでね。俺真男コンサル会社のジムだったみたいだね。派遣の。そうなの。私嘘つかれてたの。ひどくない？だから給料も安くて。大口聞いてたから今さらお金持ってないって言えなかったんだな。でも会社の金を横領するなんて俺には考えもつかなかったわ。そうそう。それから会社もクビで無職だし。ってなんで知ってるの？あと二股三股してて、綾は本命じゃなかったんだってな。そうなの？おっと、それは知らなかったんだ。口が滑ったわ。聞かなかったことに。あいつ両親が孫に会いたいって嘘つくなよ。それは嘘じゃないはず。実家で気になってるお前が言うセリフか？それも知ってたの？お父さんから借りた養育費の返済が滞って口座凍結だろ。下ろすお金もなくって俺にすがってきたんだろ。全部お見通しってことなの？おう、お父さんとは話したから。お前やっぱり俺との離婚について嘘ついてたんだな。教えてやるよ。義両親毎日のようにレイと会ってるわ。保育園のお迎えお願いしてるから。一人親にとって両親のサポートはでかいよね。本当に助かってる。そうだったの？そう。いつそんな話をしたの？確か離婚協議書にサインもらった後かな。お父さんから怒りの電話が来て義実家に行った時。そう、俺はお父さんに呼び出されて義実家に行った。その時の会話はこんな感じ。こんにちは。いつもレイの保育園に
お迎えに行っていただいていたようでありがとうございます。おい、そんなことよりまず先に言うことがあるんじゃないのか。失礼しました。あやさんから聞いていらっしゃるかと思いますが、離婚することになりそうです。なんだその言い方は。お前のせいで離婚することになったのに謝ることもできないのか。土下座しろ。あやは仕事もしてレイも見て一人で頑張っていたのに、お前不倫なんて。親権まで取り上げてあやの収入が少ないからってふざけるな。いや、お父さん、不倫をしていたのはあやさんです。なんだと。こちらを。俺は持参した離婚協議書を見せた。その中に真男と不倫をしました、その慰謝料を指定の期日までに支払いますという一文を入れていた。あやさんもこちらにサインしています。よく読んでください。これは。そういうことで離婚となりそうなんです。弁護士の指示により作成した書類、まさかこのように使うとは。ゆうりくん、申し訳ない。あやだったのか。あいつ。いやいや、あやから俺が不倫したと聞かされていたんですもの。そうなりますよ。レイと遊ぶのが楽しくてな。思えばあやはわしらにレイを預けて出かけることが多かった。その間に不倫してたとは。レイがお世話になりました。ゆうりくん、わしは古い人間だから曲がったことが大嫌いなんだ。一度だが道を外してしまったあやを許すことができん。感動だ。でもレイに会えなくなると思うと寂しい。それなんですが、実は私一人でレイを育てることは難しいと思っておりまして、実家の両親に協力を求めたいところなのですが、職場からかなり離れてしまうのでそれも難しく、こんなことをお願いして良いものなのかわからないのですが、恥を忍んでお願いします。お父さんの力をお借りできないでしょうか。わしが何をすればいいのかな。私が仕事で遅くなる時など保育園のお迎えとかレイのことをお願いしたいのです。やっぱりあやさんと離婚をするのにこんなことをお願いするなんてダメでしょうか。おお、そうか。それはわしらとしても嬉しい。ゆうりくんはそれでいいのかね。はい、もちろんです。ただあやさんにはなんというか合わせたくなくて。大丈夫だ。あやはもう感動する。この家に一歩たりとも入れないつもりだ。よかった。なんというかあやさんに仕返しをしたいなって思いまして。あは、そうだな。申し訳ない。わしも甘やかして育ててきてしまったと反省しているよ。親としてもう一度教育する意味で制裁を加えるのもありだと思っているよ。このように俺は義父と話をしていた。また養育費についてもあやにお金を貸さないでほしいとお願いしたのだが、義父がかたくなに養育費の支払いを強く望んだ。だから養育費はあやに貸すという形にしてもらい、きちんと借用書を書いてもらい公正証書にした。返済が少しでも遅れたら口座を凍結するように仕組んだんだ。また俺の調べによると真男は何人かと交際していて、あやはそのうち捨てられてしまうことも義父に伝えた。これが俺の蜘蛛の巣の展望。伊達にねちっこくないでしょ。さすがに真男が会社の金を横領することまでは読めなかったけど、そこは結果オーライ。俺は全てをあやに説明した。肩を落としたあやは何も言わずに帰っていったよ。あれからというもの、あやは俺の目の前には現れていない。もちろん貴実家にも顔を出していない。ただあやの噂だけは義両親の耳に入ってきているようだ。それによると以前付き合ったことのある男に片っ端から連絡をしているらしい。チュリめ。でも残念ながらあやの気候はこの狭い近所に知り渡っているようで、取り合ってくれる人は皆無だそうだ。ほとんどの人は噂が流れる前からあやの毒に勘弁って感じだったみたいだけど、誰も相手になってくれないしお金もないし、あやはしつこくするしか方法はなかったようでストーカー化したみたい。何度も警察に厄介になっているそうだ。俺は義両親の力を借りてなんとか日々を過ごしている。今
今は平穏に過ぎているけれど、娘だからこれから大変になってくるかもしれない。男親の俺には理解ができない問題が起きたりするかもしれない。でもその時は義母の力を最大限に借りようと思っている。それまでには再婚をしたらどうかと義両親に勧められている。綾とではなくね。本当にいい親に恵まれたと思っている。今はネットとか相談できるところがたくさんあるから、また何かあればそういうのを活用してうまいことやっていこうと思う。その後大きな問題もなく優里はレイと生活しているそうだ。結婚がゴールじゃない。本当にそれを思い知らされた案件だった。妻のモラハラから不倫、そして再構築を懇願。誰が予想しただろう。きっと綾自身もこんな自分を想像していなかったんじゃないだろうか。つくづく夫婦間のコミュニケーションは大事だなと思った。そして昨今の結婚は自分が信じられる人として欲しいものだ。お見合いが流行った昔とは考えられないほど人も文化も変わってきているから、結婚奥深いものだ。